隔離なしでプーケットに受け入れる、その計画が少し見直しをされる。これはなぜ見直しをされるのかというと、タイの人々の日本への好感度は好感が持てる、そのように答えたのが、こんにちは、人生に楽しい旅をすみやきです。今回の動画は今タイで新規感染者が多くなってきておりまして、そして規制が設けられているようなそういった状況でもあるんですが、現在の規制はどうなっているのか、そしてこれからのタイの展望はどうなっていきそうなのか、そういったことについてお話をさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まず1つ目、タイの現在の規制関連のことについてお伝えをさせていただきます。そしてもう一つは、プーケットのサンドボックス計画が見直しをされる、そのような話が入ってきました。その情報についてお話をさせていただきます。そして3つ目は、タイで日本に関してのアンケートが行われました。そのアンケート結果、どのようなものだったのかということについてお話をさせていただきます。そして4つ目は、現在のタイのコロナの状況どうなっているのか、そのことをお伝えさせていただきます。今回もタイの現在の状況、そちらをしっかりとお伝えしていきますので、現在のタイの状況、またタイ政府が取っている政策、そういったものが分かり、また今後のことを推測しやすくなるような、そういった情報も含まれておりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そういったものも最新情報をお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめに、タイの現在の規制の状況、どのような規制が今実施されているか、そのことについてお話をさせていただきます。まずはじめ、タイランドハイパーリンクスから4月19日の記事になります。こちらまずはプーケットの情報になります。タイトルは、プーケットが入県規制、ワクチン2度接種済みか陰性証明が必要なければ到着時に検査、そのような記事になります。これからお伝えする規制は、プーケット空港に到着した人全員に適用されます。また自動車でプーケットに到着した危険地域、レッドゾーンと言われるところから到着した人々に適用される、そのような規制になります。レッドゾーンに関しましては、今タイ国内でコロナの危険性があるということで、レッドゾーンに指定されている地域がありまして、こちらに示させていただきますので、ご参考にしていただければと思います。それではプーケットに入る際の規制、まず1つ目なんですが、新型コロナウイルスワクチンを2度接種した証明があれば入県可能ということです。そして2つ目になります。プーケットへ出発の72時間前までの陰性証明書があれば入県可能ということです。そして3つ目、もし1と2がない場合なんですが、プーケット到着時に新型コロナウイルスの抗原検査、こちらを実施するということです。この抗原検査の費用は300バーツということです。プーケットに行かれる予定がある方はお気をつけいただければと思います。それでは次の記事になります。こちらの記事をご覧ください。こちらはタイ民間航空局午後10時から午前4時までのすべての国内便の運休停止を要請、そのような記事になります。タイ政府は新型コロナウイルスの高リスク地区レッドゾーンにいるすべての人々に現在午後11時から午前4時までは家にいるように促しています。それを受けまして午後10時から午前4時までのすべての国内便の運航停止をタイ民間航空局が要請したということです。タイ民間航空局の事務局長は、これらの時間帯にあたる便の座席を予約している乗客にはスケジュールの変更についての通知をする必要がある、そのように話しているということです。便が変更またはキャンセルされた場合には適切に保証しなければならない、そのように話しているということです。現在国内線の航空便の予約を取っている方は便が変更またはキャンセルになる可能性がありますので、そちらお気をつけいただければと思います。それでは次の規制の話になります。こちらはタイランドハイパーリンクスから4月19日の記事になります。タイトルはタイの47県で入域規制、バンコクからの移動で14日間の隔離も、そのような話になります。先ほどもお伝えしたところですが、バンコクをはじめとした感染リスクが高い18都県には危険地域として現在レッドゾーンというようなそのような区分が割り当てられているような状態です。そしてそれに合わせてタイ国内では県によってはレッドゾーンからの入県者に対して14日間の隔離をするように、そのような規制を実施している状態です。2021年4月18日時点ではそのような規制を設けているのは47県になりまして、この47県に入県される際にはお気をつけいただければと思います。
その47県に関してもリストこちらに表示させていただきますので、これらの県に入る場合はお気をつけいただければと思います。それでは次の話題になります。こちらは4月17日のバンコクポストの記事になります。プーケットに入るためのサンドボックスという計画があるんですが、そちらの計画に関して少し暗雲が立ち込めている、そのような話題になります。このサンドボックス計画というのはどういったものかと言いますと、今年の7月1日からワクチンを接種済みの外国人観光客を隔離なしでプーケットに受け入れる、そのような計画になります。タイは将来的な全面開国へ向けて、まずは7月1日にプーケットから開国をする、そういうような計画であります。そして10月、12月の開国へと向かっていく、そのような計画をしているようなところではあったんですが、その計画が少し見直しをされる、そのような状況になりそうです。これはなぜ見直しをされるのかというと、このプーケットサンドボックス計画というものは、プーケットの住民の人たちがワクチン接種率 70% を達成する必要があるということなんですね。計画としてはこの6月中に集団免疫を得られればというような、そういった計画であったんですが、現在タイにはコロナの第3波が押し寄せているような状況でして、全国的にこの新型コロナウイルスが今広がっているために、それぞれの県に十分なワクチンがないような状況になってきているということなんですね。プーケットはですね、このプーケットサンドボックス計画に向けてすでに10万のワクチンを確保している状況でして、6月までには集団免疫を達成するために人口の 70% に対するワクチン93万の追加のワクチンを取得する、そのような準備ができている状況なんですね。ただ現在タイ全土でワクチン不足になってきてしまっている状態でして、たった1県だけにワクチンを集中させる、そういったことができなくなってきている状況だということなんです。そのことにより6月中にプーケットで集団免疫を達成する、そういったことが難しくなってくる、そのような状況になっているということです。タイの観光スポーツ省の大臣は、タイを開国することに関しての7月、10月、12月と決めてきた、そういったタイムラインが心配です。そのように話しているということです。もし7月までにプーケットで集団免疫を達成できない場合は、プーケットの特定の地域のみ開放する、そういったことを検討する必要があるかもしれない、そのように話しているということです。またこの計画を進めていくにあたって、現在タイ国内で毎日のように新規感染者が増えているような状況でもあるので、容易ではない状況である、そのように話しているということです。このプーケットサンドボックスに関しては近々会議が開かれて、今後どのようにしていくか、そのタイムラインが再度話し合いをされるということです。またその情報が入ってき次第、このチャンネルでもお伝えさせていただきたいと思います。このままいくと7月1日のプーケットの開国、これが延期になる可能性があります。それが8月になるのか、それはわからないんですが、タイの新規感染者次第というところにもなると思いますので、今規制がどんどん実施されている状況ですので、このタイの新規感染者が減っていって、そしてまたタイの開国準備がされていくことを願います。それではちょっと変わったニュースを見つけましたので、そちらを紹介させていただきます。こちらは4月20日のタイランドハイパーリンクスからになります。大麻風味ドリンク一段グリーンラブがコンビニで新発売、そのような記事になります。医療大麻が解禁となって、この医療大麻入り食品も少ないながら店頭に並ぶようになったタイでは、緑茶飲料大手の一段も大麻飲料に参入をするようです。現在タイのセブンイレブンではもう店頭に並んでいるようでして、2種類あって、1つが一段グリーンラブブランドのカモミール茶、そしてもう1つがシトラス茶、この2つということです。こちらパッケージも見ていただきたいんですが、明らかに大麻をイメージしたロゴ入りのそういった飲料になります。どちらとも30バーツということで100円ちょっとぐらいで買えるということです。このドリンクには実際に大麻成分は入っているわけではないようで、大麻の風味だということです。飲んだ感想を書いているんですが、飲んでみると草っぽい味と香りがするということです。それでは次のニュースになります。タイで日本に対してのアンケートがされました。そのアンケート結果についてお伝えをさせていただきます。財団法人新聞通信調査会は2021年3月21日、アンケート結果をウェブサイトで公表をしました。この調査は2020年の10月30日から11月17日に行われた調査で、タイやアメリカ、フランス、中国、韓国、この5カ国で各国約1000人にアンケートをした結果だということです。アンケートの方法としては、アメリカ、フランス、韓国は電話でのアンケート、タイと中国は面接でのアンケートを行ったということです。ちなみにタイでのアンケートはバンコクとチェンマイ、ウドンターニー、ソンクラーで実施をされたということです。
それではタイでのアンケート結果、そちらについてお伝えをさせていただきます。まず1つ目、日本に行ったことがあるかどうか、また日本に行きたいかどうか、そういったアンケートになります。新型コロナウイルスが拡大する以前は、タイは空前の日本旅行ブームでした。ただ、それでもアンケートをして日本に行ったことがあるかどうかと聞いたその答えは 5.8% の人が日本に行ったことがあるというような、そういった回答でした。そして日本に行きたいかどうかというアンケートに関しては 77.8% の人が行きたいと回答をしたということです。またもう一つ、日本は信頼できるか、また好感が持てるか、そういったアンケートになります。日本について信頼できると回答したのはタイでは 86.7% だったということです。またタイの人々の日本への好感度は好感が持てる、そのように答えたのが 89.6% だったということです。またタイの人の他の国への好感度なんですが、アメリカへは 72.6%、イギリスへは 81.8%、フランスへは 77.6%、中国へは 56.1%、韓国へは 64.7% というような結果だったということです。パーセントの違いはあれど、様々な国に対して好感度はある程度高いなというような、そういった印象があります。タイの人たちは優しいなと思うような、そういったアンケート結果じゃないかと思います。それでは次のニュースになります。こちらは4月18日、バンコク州法からになります。タイの保健省、感染対策徹底すれば感染者は40人から87人に減少、そのような記事になります。タイの保健省は4月17日、タイ国民が感染対策をすべて実行すれば、1日あたりの新型コロナウイルスの感染者数は1ヶ月以内に現在の1000人以上から40人から80人ほどに減少するとの見方を示したということです。前回の動画では何も対策をしなかったら新規感染者が2万人を超えるんじゃないか、そういった研究結果があったというようなこともお伝えさせていただいたんですが、国民が感染対策をしっかりと実行すればこのように減っていくだろう、そのような見解もあるということです。私自身の感覚としては、うまくいけばなんですが、1ヶ月しっかりと感染対策、規制を強化していけば、1日あたりの新規感染者数が40人から80人というのはちょっと難しいのかもしれないんですが、例えば200人前後とか、それくらいまで減ってくれるんじゃないかなと、希望観測というところもあるんですが、そのように思ったりします。それでは現在の新規感染者数、こちら気になるところでもあります。そちらをお伝えさせていただきます。こちらは4月20日、バンコクポストからの記事をお伝えさせていただきます。タイは4月20日火曜日、新規感染者数が1443人だったと発表をしました。この数値に関しましては、月曜日に記録された1394人をわずかに上回ったような形になります。ただ、その前日、日曜日は1767人の新規感染者で、これが過去最高の新規感染者だったんですが、それはある程度下回ったというような、そういった結果になりました。この1441件の新規感染者なんですが、タイの68の県で確認をされておりまして、新規感染者数が多いのは、バンコクでは350件、チェンマイでは116件、チョンブリでは82件、サムトプラカンでは60件、パトゥムターニーでは57件、そのような数値だったということです。いかがでしたでしょうか。タイはまだ新規感染者数が上昇したり減ったりと不安定な状況で、これから上昇していくのか減っていくのか、そういったことはわからないところではあるんですが、もしかすると結構今規制がだんだん厳しくなっておりますので、少しずつ新規感染者が減っていってくれればな、そういったことを期待させるようなニュースもあったんじゃないかと思います。この動画を見ていただいている方は、タイ、またアジア、そういったところに早く行けられれば、そういうふうに願っている方も多いと思います。昨年の3月からなかなか海外に行けられないような状況になり、私も昨年の2月にアフリカから日本に帰ってきたんですが、それから全く海外に行けてない状況です。昨年の4月には台湾でも仕事があったんですが、それも全てキャンセルになってしまいました。そういった方々もたくさん見ていただいていると思います。また、海外に恋人がいらっしゃる方、フィアンセがいらっしゃる方もいると思います。なかなか大変な時期ではありますが、ワクチンも少しずつ世界に浸透してきておりますので、未来に希望を持って共に乗り越えていきましょう。今回もこの動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、これからも世界の最新情報をどんどんお伝えしていこうと思いますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。動画ご視聴ありがとうございました。